どうもこんにちは、みっちーです。今日は、弁久さんのゾーイとモビウスさんの方のモニターのレビューをしていきたいと思います。お願いします。こちらのモニターのゾイさんの XL2546K なんですけど、まあそのゾイさんの代表的なモニターの機能として、ダイアックプラスっていう機能が導入されていて、まあ、このモニター 240Hz 出るモニターなんですけど、その 240Hz の間に、クロス挿入を行いまして、より滑らかにゲームプレイをできるようにしています。このダイアックプラス、先ほどのクロス挿入を行うことによって激しい画面の揺れを軽減して、すごい本当に滑らかにゲームがしやすく、まあ酔いづらいじゃないですけど、本当にもう生の映像をそのまま見ているかのような映像を見ることができます。こちらのモニターのスペックですね。240Hz、 1秒間に240枚の画像を、挿入しています。なんで、まあ、本当にすごいゲームするには本当に滑らかな動きをこのモニターですることができます。で、反応速度、応答速度に関してなんですけど、 0.5ms っていう、本当に多分今まであるモニターの中でも本当に最高レベルの応答速度になっていて、ゲームを知る中でも遅延をほぼ感じないような仕組みになっております。で、その中でもカラーバイブランスや、ブラックイコライザーですね、という機能がありまして、このランの機能もより画面相手を見やすくするための機能になっています。このモニターの一番の機能として挙げられるのが XL セッティングトゥシェアという機能で、自分が、まあ、推してるプロゲーマーだったりのモニターの設定をそのままこのモニターで使うことができます。まあ、もしよかったら自分のモニターの設定も概要欄に貼っておくので、もしよかったら僕と一緒に使ってみてください。こちら、なんと 4K 出力の上に 144Hz 出るゲーミングモニターなんですけど、こちらがモビウスさんというブランドのゲーミングモニターになっております。高画質、高音質、滑らかな映像によってゲームにさらに没入して最大限ゲームを楽しむことができるゲームモニターになっております。こちらのモニター 4K の高解像度なんですが、弁久さんの独自の技術で HDRI という技術を搭載したモニターになっています。 HDRI という技術なんですけど、周りの照明で、まあ、画面の明るさだったりを最適化してくれます。なおかつ自分がやってるゲームによっても画面の色味だったりをすごい最適化してくれるんで、どのゲームをやってもすごく一番いい色味が出せるモニターになっています。こちらのモビウスさんのモニターなんですけど、まあ、モニターの高音質の部分ですね、まあ、普通のモニターって、まあ、モニター自体にスピーカーがついてることもあるんですけど、やっぱり映像出力の方がすごいメインになってて、まあ、モニターの方には、まあ、少しクオリティの部分で、まあ、満足いかない部分があると思うんですけど、まあ、こちらのモニターなんと 2.1 チャンネルのスピーカーがついておりまして、まあ、もうやっぱりディスプレイなのにもかかわらず音質にもこだわれる。なおかつ HDRI と同様にコンテンツに最適化されたオーディオを楽しむことができます。このモニターなんとリモコンがついてまして、まあ、皆さん大体ディスプレイの設定するときも画面の後ろまでってこうやってやって操作するって多いと思うんですよね。なんですけど、そういったもう煩わしい作業が全部なくなって、このモニター一つで全部できるようになります。まあ見てもらうと分かるんですけど、こうやってまあ、自分のその音の設定だったり、もちろんゲームの設定だったり、明るさだったりっていうのをもう全てリモコン一つで調節することができます。めちゃ
ちゃめちゃ綺麗っすよ。えぐくないっすか、普通に。明らか違いわかるっすね。まあ、はんね、こっか一生始めなきゃいんすか。どこのグラフィックが落ちるかにもよるっすよね。逆に画質いいから、なんかこういうテクスチャーボケてるとめちゃ目立つじゃないですか、うん、逆に。いや、めちゃめちゃ、いや、何が何が抵抗してるのかわかんないっすよね。めっちゃ綺麗じゃん。めちゃめちゃ違うな。向かいは全部、でもなんかテクスチャー、多分ここがボケてるってことだね。ここの、こういう他はめちゃめちゃ綺麗だね。でも明らかに敵の体違いません？うん、いいな。そしてこのモビウスさんが言った、なんとデザイン性も兼ねておりまして、まあ、モニターって大体黒いイメージなんですけど、なんと背面がすごい白色になってて、なおかつこの LED の部分ですね、すごい光るようになってて、まあ、光ったらゲーマーかっこいいと思うんで、やっぱ僕もめちゃめちゃかっこいいと思うんですけど、まあ、でも基本的に何より自分はすごいいいなって思ったのがこの白ベースですね。ゲーミングモニターだったりいろんなデバイスはやはり黒がイメージ多いんですけど、まあ、すごいお部屋を白で統一してる方なんかはこの白にすごい惹かれるんではないかなと思っています。